こんにちは、みじゅりーです。編み物がしたいけど、いざ始めてみようと思うと何をどうしたらいいのかわかりません。というメッセージが時々届きます。初心者さんのために編み方動画はたくさんありますが、それ以前に編み物ってどんな種類があるのかとか、何を買えばいいのかとか、わからないですよね。私も最初は知らなかったです。今回は編み物の基本の木、何から始めたらいいのかわからない超初心者さんのために、まずは編み物の種類とそれぞれの編み方に必要なもの、それぞれの編み方で編めるものなどをご紹介していきたいと思います。この動画を見ていただくと、自分の場合は何から始めたらいいのかというのがわかります。超初心者さん向けにできるだけわかりやすく解説していくので、もう編み物を始めている方でも不安に思っていたり疑問に思っていたことで新たな気づきもあるかと思います。ぜひ最後までご覧ください。私は編み物講師でも何でもなく、ただ編み物が好きすぎて四六時中何かしら編んでる編み物作家です。編み物が好き、楽しいという方が一人でも増えたらいいなという思いで発信しています。至らぬところも間違うこともあるかと思いますが、よかったら一緒にこのアカウントを作る気持ちで盛り上げていっていただけると嬉しいです。では編み物の種類からご紹介します。手編みの方法には大きく分けて2つの編み方があります。かぎ針編みと棒針編み。よく編み物と聞いて想像するのは棒針編みの方なんじゃないかなと思います。2本の棒を両手にドラムスティックのように持って編んでいるイメージです。他にも最近人気急上昇中のアフガン編みがありますが、アフガン編みは棒針の片側にかぎ針がついたアフガン針を使って編む編み方で、かぎ針と棒針のハイブリッドと言われています。その他機械で編む機械編みや腕編み、指編み、世界を見るとアイスランドのロピやカナダのカウチンなど地域の特色を生かした編み物も存在します。今回は日本でメジャーなかぎ針編みと棒針編みの2つの違いをご紹介しますね。編み物を始めるときにまず迷うのはかぎ針編みか棒針編み、どちらから始めるかだと思います。私の場合は初めて触ったのは棒針編みで、5歳くらいの時に祖母から教えてもらった記憶があります。大きな穴ぼこがたくさんできて、ふわふわの毛糸はこんがらがって難しすぎる私には無理と投げ出しました。その後高校生の時に指で編むマフラーを初めて完成させて、そこから少しずつかぎ針編みができるようになりました。個人的な意見ですが、超初心者でどちらから始めたらいいのか全くわからないという方は、かぎ針からスタートするといいのかなと思います。私自身が棒針から始めて挫折した経験も理由の一つですが、さらに理由が2つあって、かぎ針は小物を編むのに向いているので、一つの作品を割と早く完成させることができ、達成感が早めに得やすいから。それから棒針編みをしているとかぎ針を使う機会が稀に出てくるので、先にかぎ針を知っておくと楽だと思うからです。ただ編みたいものがはっきりしている場合や、どうしても棒針から始めたいという方もいらっしゃると思います。棒針からスタートしている方もたくさんいますし、どちらから始めるのが正解というものでもないので、お好みの方から始めてみてください。これが編みたいという気持ちに勝るものはないと思います。まだどちらがいいかわからない方も安心してください。それぞれの特徴をお伝えするので、自分ならどっちから始めるかワクワク考えながら参考にしていただけると嬉しいです。
編み物はかぎ針も棒針もとにかく楽しいです。かぎ針編みはかぎ針を使用し、棒針編みは棒針や輪針を使用します。使用する針や編み方が違うので、編み地の見た目も風合いも違ってきます。使いやすそうな針や編み地の風合いの好みによってかぎ針で編むか棒針で編むか選ぶのもいいと思います。かぎ針や棒針はどこで買えるのかというと、100円ショップや手芸店などで売っています。ネットでもたくさんのショップがあります。お店に行くとずらりと編み針が並んでいて、初めての方はどれを買えばいいのと戸惑うかと思います。まずどんな違いがあるのか詳しく見てみましょう。ざっと分けると、こちらがかぎ針、こちらが棒針です。かぎ針から見ていくと、このようにかぎ針だけでもいろんな種類があります。まず太さによる違いがあります。一般的なかぎ針、さらに細いレース糸を編むためのレース針、極太より太い糸を編むためのジャンボかぎ針、この3つに分けられます。素材による違いもあります。竹製のものや、竹製はちょっと私持ってないのですが、樹脂製のもの、一般的によく使われるのはこういう金属のものです。形状の違いもあります。持ちやすいように樹脂製のグリップがついていたりついていなかったり、片側だけに鍵がある片かぎ針と、両端に違う号数のかぎ針がある両かぎ針があります。棒針の方はというと、滑り止めの玉がついている玉付き棒針があります。こちらは針の片側が玉になっている2本セットの編み針です。4本針もしくは5本針、針の両端が尖っている編み針です。帽子や靴下など筒状の編み地を編むために使います。輪針は2本の針がコードでつながっています。平ら、筒状両方の編み地を編むことができる万能タイプで、棒針の一種です。棒針の素材も竹でできたものや黒炭でできたもの、金属製のもの、プラスチック製のものなど様々です。かぎ針と棒針の違いが分かったでしょうか。次はそれぞれの特徴をさらに詳しく、またどんなものが編めるのか見ていきたいと思います。まずはかぎ針編みから見ていきます。かぎ針編みとは1本の編み針で編む編み方です。このように先がかぎ状になった編み針で糸を引っ掛けて編みます。指編みなどを経験したことがある方は始めやすい編み方かもしれません。私も指編みから入ったので、かぎ針の編み方の仕組みがスッと入ってきやすかったです。かぎ針の特徴というと、
一本の針を片手で持って編む。硬く厚みがありしっかりした編み地などで丈夫な作品に向いています。マットやバッグなどです。立体的な形を作るのに向いています。編みぐるみ、お花、ベレー帽など。棒針に比べ編み地に伸縮性がないのでバッグやショルダー紐などに向いています。編み目を修正したいときは間違えたところまでほどいてから戻らないと修正できません。このような特徴があります。かぎ針編みの代表作といえばやはり編みぐるみではないでしょうか。棒針編みでも編めますが、かぎ針編みの方が自由に立体の形を作りやすいです。モチーフ編みの作品、たくさんのモチーフを編んでつなげることでブランケットや帽子、バッグなど様々なアイテムが作れます。流行りのお花モチーフのバッグやクロシェ編みのビスツェなど見たことがある方も多いのではないでしょうか。たくさんの色を使いカラフルにもできるし、単色でシンプルにもできるのでアレンジが自在です。暑くなってくると使いたくなるマルシェバッグや麦わら風の帽子もかぎ針編みで編めます。以上がかぎ針編みで編める主な作品の紹介となります。かぎ針編みに最低限必要なものは4つです。まず毛糸、そしてかぎ針、毛糸用とじ針、糸切りばさみ、順に見ていきましょう。まずは毛糸が必要です。かぎ針編みは素材、太さ、形状など様々な種類の糸で編むことができますが、初心者の方にはアクリルやウールとアクリルの混合の糸など編みやすい素材から始めるのがおすすめです。素材は毛糸のラベルを見るとわかります。ラベルには糸の素材やおすすめの針の太さ、ロットなどたくさんの情報が載っています。初心者さんにおすすめの毛糸は並太の明るい毛糸でまっすぐな形状の毛糸です。100円ショップで買うなら五商産業さんの七色彩色、ダイソーさんのメランジトリコなどがおすすめです。手芸店で買うなら浜中さんのアメリー、だるまさんの柔らかラム、が個人的には編みやすくておすすめです。並太かどうかはラベルに並太と表記されている場合もありますが、ない場合も使用かぎ針の欄に6号から8号ぐらいの数字が書いてあるものであれば大丈夫です。メーカーさんによってこの数字の表記はこのように普通の6号から7号という数字で書かれている場合もありますし、こんな感じで6/05、8/05などと表記されている場合もありますが、どちらも同じ意味です。編み図やレシピに指定がある場合はそれに従いましょう。避けたいのはふわふわとしたファーのような毛足の長い糸やモヘアの入った糸です。初心者さんは特に避けた方が無難です。
こんな感じでふわふわの毛糸、こういう毛糸はちょっと編み目が見えづらいのと、編み間違えてほどく時に絡まってしまうからです。私は初めて編み物をした時、こんなモヘアの毛糸を使ってしまい、絡まりに絡まって嫌になって投げ出した経験があります。絡まった毛糸をほどくのは本当に根気がいるので、最初のうちはほどきやすい、絡まりにくい毛糸を選ぶのが大事です。それからこのような暗い色の毛糸だと編み目が見づらいので、最初は明るい色の毛糸を使うのがおすすめです。次に必要なのは毛糸を編むためのかぎ針です。かぎ針編みは1本の針で編んでいきます。両端に鍵があるタイプや樹脂製のグリップのありなしや素材が違うものなど、いろんなタイプのかぎ針があります。両方に鍵がある、これにさらにグリップがついているタイプは浜中さんから編み編みというかぎ針が出ています。こちらは私は使ったことがないのですが、1本で2つの太さが使えるのは経済的です。個人的にはグリップがついた片かぎ針、片方に鍵がついているタイプのかぎ針が手に負担が少なくて疲れにくいのでおすすめです。私はよくこちらのクロバーさんのアミュレやチューリップさんのエティモ、こちらをよく使います。どちらも持った時に滑りにくいグリップがついていて、自然に手にフィットするように立体的なカーブが施される工夫がなされています。なんといってもこの針先が素材から鍵の角度から研究を積み重ねて作られているだけあって、目を拾いやすかったり編み地に入れやすかったりします。私の場合はどちらもとっても使いやすいのですが、素材によって若干こっちの方が編みやすいとか、この太さの時はこっちという使い分けをしていて、どちらも手放せないです。手芸店だとかぎ針の持った感じを試せるところもあると思うので、持ってみてしっくりくる方を選んだり、とりあえず1本だけ買ってみてしばらく編んでみて試すのが一番いいと思います。100円ショップのかぎ針も問題なく使えるので、初めてで編み物にはまるかどうかもわからないという方は100円ショップのかぎ針でも十分だと思いますが、もし余裕があれば1本1000円ほどなので、クローバーさんやチューリップさんのメーカー製のかぎ針を試してみていただきたいです。100円ショップのかぎ針で始めて
編み物に少し慣れてきたという方も、メーカーさんのかぎ針を一度使ってみると編みやすくて感動すると思います。今度100円ショップのかぎ針とメーカーさんのかぎ針の違いやかぎ針の詳しいレビュー動画撮りたいと思っていますので、楽しみに待っていてください。かぎ針は針先の軸の部分の太さによって号数が区別されていて、数字が大きくなるほど太くなります。こっちが7号で、こっちが9号です。表記はこんな風に2/0と書かれていて、正式には205、305などと読みます。ただ慣習的にかぎ針2号、3号と呼ばれることも多いので、あまり気にしなくていいかと思います。10号よりも太いものについてはミリ単位で表示を行い、ジャンボかぎ針と呼ばれています。また205よりも細い針に関してはレース針と呼ばれています。この辺がちょっとややこしいのですが、レース針はかぎ針と逆で、数字が大きくなるほど細くなっていくので注意が必要です。レース糸とレース針で編むレース編みは、とっても細い糸をこのような細い針で編むので、かぎ針に慣れてから挑戦するといいかと思います。初心者さんには普通のかぎ針の中から並太の毛糸を編むのにちょうどいい6号から8号のかぎ針がおすすめです。もし1本だけ選ぶなら肩かぎ針でグリップ付きの7号の針を個人的にはおすすめします。6号だとちょっと針先が細くて引っ掛けにくいかなと思うし、8号だとグリップも太くなるので7号ぐらいがちょうどいいんじゃないかという個人的な理由です。次に必要なのが毛糸用とじ針です。編み物をするなら必ず必要なアイテムになります。パーツとパーツをくっつけたり、飛び出ている糸端を編み地にしまい込むのに使います。編み終えた後の糸始末の際にも使用します。毛糸用とじ針は普通のとじ針よりもこのように太くて針先が丸くなっているので糸割れを起こしにくくなっています。針先を触っても刺さりにくいです。
毛糸の太さに合わせてとじ針は選びましょう。こちらは100円ショップで3サイズから4サイズぐらいのセットになっているものが売られています。こちらはセリアさんで買いました。プラスチック製のとじ針もありますが、金属製の方がスムーズに通せておすすめです。糸切りばさみ。家にある普通のハサミでも問題はないのですが、できれば編み物用のよく切れる糸切りばさみを用意しましょう。セリアさんの糸切りばさみはよく切れるし優秀でびっくりしました。かわいい糸切りばさみもたくさん売られているので、自分のテンションの上がる好きなデザインのものを選ぶのも編み物時間を楽しむために大事だと思います。糸切りばさみの注意点としては、糸以外のものを切ると切れ味が悪くなってしまうので、他のものは切らないように注意してください。その他あると便利なものをご紹介します。まず段数リング。目数や段数が多いとき、模様編みなど複雑な編み方をするときに目印になります。編み目に引っ掛けて使用します。段の区切りや一度手を休めるときにも使用します。数や編み始めの目が分かりやすくなるので、初心者さんは持っておくと便利です。こちらも100円ショップで購入できます。このようにフックになっているタイプと、カチッとロックができるタイプがありますが、初心者さんにはこちらのしっかりロックできて外れにくいタイプがおすすめです。いちいちロックしたり面倒ではあるのですが、フックタイプはたまにポロッと外れてしまうことがあり、外れちゃうと余計面倒なことになるので、がっちりロックしてくれるこちらのタイプがおすすめです。あると便利なものもう一つはメジャーです。こちらは測れれば何でもいいと思うのですが、大きい作品や通常のものを測るとき、メジャーの方が便利なので一つ持っていると安心です。こちらも100円ショップでも買えます。これは手編みで自分でカバーを編んだものです。そしてあると便利なものもう一つがジップ付きの袋です。なくしてしまいがちなラベルの紛失防止にもなります。毛糸の汚れ防止になるし、しっかり空気を抜けば少しかさばりが減るので、こんな風に毛糸をしまっています。外で編むモバ編みの時もこのままバッグにポイッと入れられるのですごく便利です。100円ショップで売っているジップ付きの袋を使っています。あると便利なものもう一つはこのようなガラスの瓶です。毛糸の転がり防止にカゴに入れたり袋に入れたり、あとヤーンホルダーという便利なものもあるのですが、私はよくこんなガラス瓶を使っています。しっかり重たいので糸を引っ張っても入れ物がついてくることがないし、中が見えるので残量も分かって使いやすいです。これはセリアさんで買ったような気がします。いろいろとご紹介しましたが、かぎ針編みを始めたいと思ったら最低限必要なものはたったの4つです。毛糸と
かぎ針ととじ針とハサミ、この4つだけあれば始められるので手軽で始めやすいですよね。次は棒針編みです。棒針編みは先端が尖った2本もしくは4本から5本の針を一緒に使いながら編みます。棒針で毛糸を編むとふわっと柔らかい編み地になります。マフラーやセーターなどを編むのに棒針編みが適しています。棒針に表示されている号数は棒針の太さ、すなわち直径を表します。棒針編みの特徴をまとめると、2本の棒で両手を使って編む、大きな作品を編むのに向いている、ふわふわと柔らかい編み地、伸縮性があり軽いので衣類を編むのに向いている、靴下や手袋やセーターなどが編める、編み直すときはピンポイントで修正ができる、バッグなど強度が必要なアイテムを作るには不向き、同じ面積を編む場合、かぎ針編みより使う毛糸の量が少ない、このような特徴があります。棒針編みで作ることができる作品をご紹介します。一般的にショップで売られているような編み地のセーターやマフラー、編み込み模様の衣類、手編みのソックスも棒針編みならではです。かぎ針編みでも編めますが、棒針編みで編むのが一般的です。以上が棒針編みで編めるような主な作品の紹介となります。棒針編みに必要な材料と道具の紹介をします。まずは毛糸。棒針は基本的にはほとんどの糸で編めます。編み物初心者の方はまず扱いやすいものを選んでいただくのがおすすめです。かぎ針とほとんど同じなのですが、並太から極太程度の太さのまっすぐな毛糸が編みやすいです。暗い色よりも明るい色の方が見えやすいのでおすすめです。かぎ針編みと同様に毛足の長い糸は絡みやすい性質を持っているので、少し編みにくいと感じることがあるかもしれません。またレース糸とラベルに書かれているものは棒針編みには不向きと言われています。棒針編みに必要な道具はかぎ針編みとほとんど同じで、編み針の種類だけが違います。必要な道具はまず毛糸、このような棒針もしくは輪針、毛糸用のとじ針、そして糸切りばさみです。その他にアラン模様などの模様編みを編むときは縄編み針が必要になります。棒針編みで使う編み針は用途によって形状が変わってきます。大きく分けて3タイプある形状を簡単にご紹介します。玉付きの2本針、針の片側が玉になっています。
マフラーなど平らな編み地を編むのに使います。ストッパーの役目の束があることで目が滑り落ちることがなく、初心者さんには扱いやすいです。次に4本針もしくは5本針、針の両方が尖っています。帽子や靴下など筒状の編み地を編むのに使います。取り外しできるキャップをつけることで滑り止めの役目になり、玉付き棒針と同じ使い方ができるので、玉がついていないタイプのこちらの針の方が経済的とも言えます。最後に輪針です。2本の針がコードでつながっています。平ら、筒状、両方の編み地を編むことができる万能タイプです。つまりこれがあれば棒針がいらなくなるので、最近は棒針といえば輪針を使う方も増えています。私も棒針編みは輪針で編むことがほとんどです。素材もこのような木を使ったものやステンレス製のものなどいろいろあります。以上3つのタイプの棒針をご紹介しました。はい、最後にもう一度かぎ針と棒針の違いをまとめてみます。かぎ針は1本のかぎ針で鍵に糸を引っ掛けて編む、小物を編むのに向いている、硬くしっかりした編み地になるのでバッグやマットなどに向いている、編み地には伸縮性があまりない、間違えたところまで全部ほどいてやり直す必要がある、立体的な編み物が得意、編みぐるみなど。棒針は先端が尖った2本の針を一緒に使いながら編む、大きな作品を編むのに向いている、ふわふわと柔らかく伸縮性がある編み地、衣類を編むのに向いている、靴下や手袋やセーターなどが編める、編み直すときはピンポイントで修正ができる、バッグなど強度が必要なアイテムを作るには不向き、同じ面積を編む場合、かぎ針編みより使う毛糸の量が少ない。いかがだったでしょうか。編み物の代表的な2つの編み方、かぎ針編みと棒針編みの特徴をお伝えしました。違いを踏まえてどちらから始めるかを決めたり、どんなものを編もうかなという時の参考にしてみてください。これから編み物を始めたいと思っている方の参考になれば嬉しいです。ではまた次の動画でお会いしましょう。